近年、生活の中のさまざまなところでカーボンニュートラルという言葉を聞くようになったと感じています。早稲田大学の中でも全学複専攻制度としてカーボンニュートラルに関連する授業があると気づきました。このようにますます身近になっているカーボンニュートラルについて、今大学で取り組んでいることや総大生に求められていることについて伺いたいです。ではなぜ早稲田大学ではカーボンニュートラルへの取り組みを強化しようということになったのでしょうか。早稲田大学では、教育、研究、社会貢献、3つの活動をしているんですけれども、その中で早稲田の強みを一つに束ねて、そのこれまでにないカーボンニュートラルの、大学を目指すということが非常に大事ということで、2050までも含めた長いスパンでの新しい大学の姿っていうのを作りたいというふうに思って、このカーボンニュートラルを取り組んでおります。具体的にこの早稲田大学の中では今どのような取り組みがされているのかお伺いしたいです。研究とか社会貢献とかキャンパスとか言ってましたけれども、その早稲田大学は研究の強みとして5つの領域というのを用意しています。それは人間社会の変革とかですね、エネルギーの話とか資源循環とかあるんですね。それに13分野っていうのを作って、要は早稲田大学のありとあらゆる教員がそこで研究できるっていうフィールドっていうのを設定します。各学部とかそういうのを超えた新しい組織を作って、その研究成果を国のプロジェクトとかいろんな民間とのプロジェクトっていうのをやって、その成果を社会実装する、そういったところをぜひやっていくということで、そのセンターということが非常に大事になってきているということです。この早稲田アリーナもそのカーボンニュートラルの実現に関連しているのでしょうか。もう極めて関連してます。多分ですね、建物の中で外の、熱がですねこう入り込まなければ、その常に一定の温度を保てるじゃないですか。やっぱその地下に入れるということで、その外からの熱の変化が伝わらないようにちゃんとなってますし、しかも外側はこう緑をしっかり置いて、環境にも地域にも優しいですよね。これが素晴らしくてですね、実はもういろんな、エネルギーもそうですけど建築分野の賞をたくさん取ってるんですよね、早稲田には。やっぱりその電力の消費とかって見えないとわからないじゃないですか、自分が活動してるキャンパスがどうかっていうことで。今早稲田大学の中では特設ウェブサイトって皆さんなんかネットで入りますよね、入るところで富山キャンパスだったり早稲田キャンパスだったり西早稲田キャンパスの電力の消費量が見えるようになってるんですね。でさらに所沢のキャンパスの電力の消費量が分かるので、30分ごとに。そうすると自分が活動しているところがこう、今どれだけなんだと。で例えば電気が足りません、いろいろ今ね節電してくださいってあるじゃないですか。そういう時に自分が日頃活動しているところがどれだけの電気かっていうのは分かるっていうことで、そのアクションにもつながりますよね。そういったところでこの見える化ということを非常にまず大事にしてますね、簡単に言うと、もうこれから早稲田大学はカーボンニュートラルの社会研究の早稲田大学になるっていう一言なんですよね。そのためにさっき言った研究、教育、社会貢献を一緒にやるということで、2023年度だけじゃなくて2050年に向けた長期のビジョンと戦略を早稲田大学はこれからしっかり立てていくと思いますので、これからカーボンニュートラルの早稲田と言われるように、学生さんもそうですけど我々教員もしっかり頑張っていきたいと思ってます。私はいつも早慶戦で演奏される紺碧の空を聞きますと胸が高鳴ります。1897年、早稲田大学体育部が発足してから125年目の2022年、早稲田スポーツビヨンド125プロジェクトとして様々な取り組みが行われました。7月には体育学部の現役部員、指導者、そして OB、OG らを集め600人で記念式典が行われました。式典では元サッカー日本代表監督、悪式蹴球部出身の岡田武さんがスポーツの現在と未来と題した記念講演をなさいました。また本年は早稲田ファンと体育学部をつなぐクラウドファンディングやスポーツギフティングの実施、そして早稲田スポーツ強化募金の新設などさまざまな接点を作る1年でもありました。125年の歴史を紡いできた早稲田の栄光の記録は、2019年3月に早稲田アリーナ内にオープンしたここ早稲田スポーツミュージアムでご覧いただけます。大学へお越しの際はぜひお立ち寄りください。今日は同じ政治経済学部に所属されている先輩である日野さんから起業について直接お話を伺いたいと思います。私も実は高校生時代に NGO を立ち上げた経験がありまして、今は大学4年間の中で
どういうふうなことにチャレンジすることができるのか模索している最中です。今日は日野さんから起業について、それから大学のサポートについて直々にお話を伺うことができること、大変楽しみにしています。株式会社ユービック CEO の日野正之と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。起業を考え出したのはいつ頃なんですか？はい、そうですね、実際に起業を考え出したのが2022年の6月頃でして、そこからまあこう仲間を集めたりチームを集めたりして実際に会社を登記したのが去年の10月になります。あ、そうなんです。結構最近なんですね。結構最近ですね。きっかけって、はい、その起業をしたいというきっかけの部分で、その大学っていうのはどういうふうに関わってますか？そうですね、大学入学した頃から、まあ、結構起業っていうのが楽しそうだなっていうことも思ったりしてたので、はい、あの起業家養成講座ですとか、はい、キャリアデザインワークショップっていう、あの起業家の方を早稲田にお呼びして講演していただくっていう授業が結構あったので、はい、それをあのほとんど全部取ったりして、あのいろんな起業家さんのお話を聞いたりっていうことは結構 1,2 年生の頃からしていました。でそれじゃあ大学の必ず取らなきゃいけない授業とかだけではなくて、はい、自分から動かれて、まあ、こういうような目標を見つけられたということですね。そうです。きっかけとか発見はその辺にあの転がってると思うので、それをいかに見つけるか、いかに場数を踏んでいくかっていう、そうですね、ことにあの本当 1,2 年生とか挑戦した方がいいのかなと思います。まあ、あとは結構早稲田大学はあの起業家の先輩方が多いですので、はい、そうですね、そういった方々に刺激を受けながら自分もあのいつかこうなれたらいいなと思って起業しました。他に何かこう早稲田だからこそこれができたみたいなような点はありますか？そうですね、一つが、まあ、ここアントレプレナーシップセンターの存在でして、はい、こう起業するにあたってここの門を叩けば、はい、本当に安い金額で月額であのここのコワーキングスペース使えますし、はい、いろいろなあのコンサルタントの方のアドバイスをいただけたりですとか、はい、そういったいろいろな特典もあるので、はい、こういった体制があの備わってるっていうのはなかなか他の大学にはない早稲田の強みだと思いますし、あとは早稲田はあの、まあ、起業家の先輩はもちろんなんですけど投資家の先輩っていう、はい、あのそこの層もすごい厚いですので、はい、実際にこう投資いただくときも話を聞いていただいたり壁打ちしていただいたりっていう、そういったことであの非常に早稲田の強みを感じてます。近年データサイエンスが重要視されてきていて、文系理系問わずあらゆる学問や研究領域の中でその必要性が高まってきていると思います。実際私も商学部という文系学生ながらも統計リテラシーというデータサイエンス系の授業を受講していました。しかしながらプログラミングだったり難しい分析のあのデータ分析の過程だったり、そういうところに苦手意識を持つ学生にとってデータサイエンスを学ぶこと自体ちょっと不安を覚える方も多いかなと思っております。そこで本日はデータサイエンスを学ぶ重要性だったりその意義だったりを伺っていきたいと思っております。近年早稲田大学が結構データ科学の教育に力を入れていると聞いたんですけれども、その早稲田 の, そのデータサイエンスの教育の特徴などぜひお伺いしたいなと思います。しっかり学ぶ学部を作るっていうのは非常に有効だと思うんですけれども、早稲田大学ではそうではなくていろんな学部があると、まあ、それと独立した組織としてデータ科学センターっていうのがありまして、でそこのデータ科学センターがその全学部に向けてデータ科学教育を行おうとしている大きな違いだと思います。我々教員はまずあの全学部に対してじゃあこういう授業を展開したらあの役に立つはずだってことをしっかり調べてもらって授業のカリキュラムを作ったと。 でも実際にその運営は教員だけじゃとても間に合わないって言いますか、早稲田大学の学生は学部から大学院生合わせてまあ5万人っていう人数ですから、あのとてもあの全員の質問とかさばききれないので、早稲田大学のデータ科学センターではいつでも聞きに行ける場所がありまして、マス&スタットセンターという場所があります。でそこにあのラーニングアシスタントと呼ばれる、まあ、我々 LA って呼んでますけれども、それは皆さんの先輩ですね、早稲田大学の学生さんや大学院生さんがあの常駐しておりまして、まあ、時間内であればそこに行けばいつでも質問に答えてくれる、まあ、そういうようなシステムがありますので、そういうのをうまく使っていただければなと思います。その月曜から土曜日までフルタイムでその我々は対応しているので、そのツールの使い方を教えていたり、その数学や統計に関する質問も同じ学生目線としてその近い立場でその教え合っていることができていますね。データ科学を学びたいと考えている学生に向けてアドバイスを一言ずつ伺えればなと思っております。
テレビゲームだったりボードゲームとかにもそのデータ科学っていうのが使われていて、最適な戦略は何なのかっていうのがもう本当にいろんなところで考えられているので、そのデータ科学っていうのはその学問だけじゃなくて、その自分の何か違う興味のあることに対しても使えるんじゃないかっていうのを、実際どうやったら使えるのかっていうのをぜひ考えてほしいなという思っています。これからのやっぱり世の中はこうデータなんかを使って合理的に意思決定をする、何かを決めるっていうことが当たり前になってくるんじゃないかというふうに思います。データサイエンスとは何かとか、その基本的な考え方は何か、どうなってるんだっていうことを大学の時代では身につけてほしいなというふうに思います。2022年は早稲田大学の前身である東京専門学校の設立から140周年を迎え、また創立者の大隈重信の没後100年という節目を迎えた年でもありました。さらに学生も早稲田祭やオープンキャンパスを対面で行うなど活気が出てきて、コロナ前に近づいた感じがしました。そして大学全体も元気が戻ってきたなと感じた年でした。コロナパンデミックによって大学教育のあり方も大きな変化を求められましたが、2022年は3年目となり、研究も教育も大きな成果が上がり始めました。そして教職員が一丸となって世界を輝く早稲田を目指して着実に改革を進めることができました。そんな節目の年となった2022年の9月には、私は総長として2期目の任期を迎えることができました。その中で早稲田大学の総長として創立者の大隈重信の建学の精神の一つ、一心一家一国のためのみならず進んで世界に貢献する抱負がなくてはならぬという理想を受け継ぎ、日本社会で活躍し世界人類に貢献する学生を育てるのだという強い決意を持っています。2040年までには日本社会で活躍し世界人類に貢献するためには早稲田で学ぶことが最も有効だと日本中で思われ、また2050年にはアジアで最も学ぶ価値のある大学だと世界中で思われる大学にするという覚悟を固めています。